ニュース速報、今週のトップ号、サイキクス王が人間の感情を示している。こんな素敵な笑顔の理由は何でしょうか。コーヒーゼリーか、嫌いではないな。コーヒー豆の芳醇な深い香りと濃く、それをそのまま閉じ込めた気品を感じさせる味。さらにミルクとの出会いでまた違った顔を覗かせる。罪深いことに贅沢な一品だ。全然嫌いではない。すっげえ、そんなに食いたかったの？ってばば、それで下ろさないで。これで落ち着いてスイーツタイムを満喫できる。しまったのが原因だもの。いいんだよ、僕の方こそついカーとなって家中の窓ガラスを叩き割ったし。おあいこさん、そうだ、待ってて、仲直りの印に食べて。おお、どう、おいしい？うん、罪深いほどに贅沢な一品だ。うまい。やれやれ、こいつは難しい問題だな。それならばこちらの質で十分補える。やはり肝心なのは量より質だ。小遣いが3000円だから21個も買える。机いっぱい埋まるな。いや待てよ、あっちなら3000円で16個買えるから、掛け算で 48！ バカな、寝れるじゃないか。くっ、やはりこっちか。あんなもの誰が買うんだ。まったく、僕だ。これに3個入りコーヒーゼリー48個分の美味しさが詰まっているというのか。ご納得いかなければ工場を潰す。とにかく早く帰ろう。3000円のコーヒーゼリーなんて持ってうろうろしていたら誰に狙われるか分かったもんじゃない。同価値の何かをアポートしなくてはならない。まずい、潰れる。サイコキネス。無事か。ごめんなさい、大丈夫ですか。ああ大丈夫だ。だがお前は大丈夫では済まさんぞ。まあいい、コーヒーゼリーなんてまた買えばいいんだ。この子のボールはこの世でたった一つしかないんだから。はい。これは小学生くらいの男の子とそのお姉さんが訪ねてきてね、こないだのお礼だって。何かいいことしたの？いいことをするのはいいことだな。純喫茶マミ、そして何よりここのコーヒーゼリーは絶品である。コーヒー専門店の自家製コーヒーゼリー、市販のものとは比較にならない一品だ。まあコーヒーゼリーはキャッチできたがな、捨てるなら食べてしまって構わないだろう。あれ、落ちたコーヒーゼリーは？それは知らない。あ、そうだ、店長がお詫びにって。もう一つ。あなたが神か。あなたは忙しいかしら。僕は遠慮しておこう。さっき町内会でコーヒーゼリーをいただいたから一緒にどうかしら。グズグズするな、案内しろ。僕も特に何も考えてないな。それに今はこれのことで頭がいっぱいだ。何してるの？勉強しなさいって言ったでしょ。もう今後シュン君とは。え、嘘、できてる。まだ10分も経ってないのに。この二人まさか天才。今後ともうちのシュンをよろしくお願いね。あら、シュン君、とてもいいお友達を持ったのね。別にお前のためじゃないぞ、コーヒーゼリーと。いらっしゃいませ。あー、コーヒーあんみつぜんざいですか。申し訳ありません、あちらのお客様で売り切れなんですよ。お待たせしました。お、来たぜ。あー、美味しそう。限定5食だもんね。やれやれ、こういうオチか。おう相棒、座れよ。ちょっと分けてやっからよ。おちゃん、皿とスプーンちょうだい。ほい、できたぜ。すごい。最近のが一番でかくなったな。いただきます。悪くないな。佐伯くん、来てたんだ。いつもお店にこれ落としてくれてありがとうね。言い方ってもんがあるだろ。僕はもともとこの店の常連だったからな。
ここのコーヒーとコーヒーゼリーは悪くないし。じゃあこのままで行きましょうか。潰れるまで。ちょ、縁起悪いから。それでいい。客だってバカじゃない。ちゃんとわかっている。あんな情緒不安定な時でもコーヒーとコーヒーゼリーはいつもの味だった。それは紛れもないプロの仕事だ。これはコーヒーゼリーは作れるのか。ボタン一つでフルーツ、コーヒー、あらゆるゼリーが作れるマシーンです。ボタン一つで。付属のノズルでホイップクリームを作ることもできます。ホイップクリームも。さらに作るのが楽しくなるいろいろな形の型が7種類もついてきます。7種類も。そして持ち運びしやすい取っ手もついてます。取っ手まで。さらに電池でも動くのでコードレス。買ったー。ぐーちゃん、お年玉で何買ったの？母さんにも食べさせてやろう。最近は何歌うんだ？僕は歌いに来たんじゃない。これを食しに来たのだ。グランドチョコレートパフェ。眩しい。よし、注文したぞ。まあいいか。順番が来る前にパフェ食って帰ればいいんだ。ここは適当に入れておくか。何かヤバいのが入った。まあどうせ歌うことはない。落ち着いてパフェを待とう。お待たせしました、グランドチョコレートパフェ。はい、オレッセ。何？先に頼んでる奴がいたのか。それ僕のじゃないか。ふざけるな、こっちは15分前から待ってるんだぞ。強奪したいところだが仕方ない。うめえ。貴様が歌う番になったらサビの一番いいところでハウリングさせてやるから、せいぜい微妙な空気になるといい。まったく、また15分待ちだ。よっしゃ、じゃあ歌うか。相棒。こういうことがあるから恐ろしいな。だがここまで来て諦めるわけにはいかない。僕は何としてでもグランドチョコレートパフェを食す。さてもういいだろう。ん？よかったんだか。ん？ああ、それ佐伯くんのやつだったのかい？さっき店員さんが持ってきてくれたんだ。おお。ただ逃げられなかったみたいで。ありがとう店員。お前の死は無駄にしないぞ。では早速。あ、次佐伯くんの番だよ。もしも僕に勝ったらここのホテルでアフタヌーンティーをご馳走するよ。よし、鬼ごっこ開始だ。僕の母だ。はい、くーちゃん、デザートもあるわよ。いつも通り母は優しい。さて、面倒なやつが来ないうちに学校へ行くことにしよう。いってらっしゃい。正月、今日のゲストはイルマが素晴らしい。イルマニアさんです。私服。正月にふさわしい豪華ゲストの前にたまたまいた人に来ていただきました。あ、明けましておめでとうございます。そしてスペシャルゲストの2人目は宇佐美トールさんです。さてチャンネル変えるか。ブラブラモンキーズ明けおめスペシャル。人気芸人ラッキーモンキーの街歩き番組か。行きますか。素晴らしい、ここはまるで天国だな。あの、よかったらご一緒してもいいですか。いな、地獄である。名前か。ん、これでいいか。クリコにしておこう。え、クリコ。違う、クリコだ。クスオ。聞き間違いにも程があるだろ。あ、クリコか。よろしくね、クリコちゃん。よろしく。びっくりさせるな、まったく。だが見た目も性別も違うのに僕の正体が分かったら、それこそ超能力者である。ん、サイキ君。なぜ。あ、私も同じこと思った。食べる佇まいがすごい似ててびっくりしちゃった。まずいな、このままだと話してる間にメラさんが店のものを食い尽くしてしまうオチ一直線だぞ。無視して食べよう。あ、そうだね。クリコちゃんはいないの？好きな人いない。え、嘘だ、いるんでしょ。ねえねえ、いない。食うのを邪魔するな。本当に気になってる人も。うるせえ。うん、そっか。罰ゲーム。そう、罰としてクリコちゃんを佐伯くんだと思って告白して。ほえ。練習よ。高すぎる。コーヒーゼリーが何個買えると思ってるんだ。そもそも僕に服は必要ないのだ。いや、もちろん必要なことは必要だ。そういう意味じゃなくて。悪いが僕は付き合ってられんな。30分経った頃だし、そろそろ帰るか。おっと、そこ足元に気をつけろよ。そこ一帯は全て菓子でできているから慎重にな。まあ帰るとまた呼び出されそうだし、ここはおとなしく従ったふりするか。あ、さっきまで。くそ、楽しすぎて出られねえ。はあ、楽しかった。最高の家やべえな。ああ、ここが家だって完全に忘れちまってたわ。やれやれ、やっと帰れる。そう、夏休み最終日である。お願いします、佐伯様。宿題手伝ってください。ちょっと待って、閉めるな。佐伯、話を聞け。あれだ、あれを早く。これでなんとか。入れ。お邪魔します。おい、佐伯、宿題。君たちまだいたの。それうまそう。あー、いや、かわいくね。グランドチョコレートパフェです。男一人で来てパフェって変な客。悪かったな、変な客で。お祝いだ、素晴らしい協力者ができたことへの。オムライさんじゃん、点上げ来たわ。クスオはこのちょっぴりビターな大人の恋の味、魅惑のコーヒーゼリーでいい？金目うるさ。じゃあそれとオムラ、あとソイラテ。かしこまりました。でもなんでバイト増やしたんだろう。男貯めてるんだろ。お待たせしました、オムライスとコーヒーゼリーとソイラテです。ちょっぴりビターな大人の恋の味、魅惑のコーヒーゼリーじゃないのか。本当に本当にあ
ゆきと草しか食べてない。よく生きてんな。コーヒーゼリー3個パックが79円だと届かなかった。以前ご好評いただいたゼリーメーカーの新機種、ゼリーメーカーイクシオン。もっと驚くのはまだ早い。こんなものまで。キャスターやだ、嘘でしょ。お値段は変わらず29,800円。ありえない。さらに旧型をお持ちの方は1万円で下取らせていただきます。ご注文のお電話お待ちしております。いや、ちょっと待った。やっぱりそうだ、お金が足りない。今月はあのラーメンバカがやたら誘ってきたから金がないんだった。やれやれ仕方ない、いつものあれで行くか。数日後。すごい、キャスターもこんなに滑らかに動くなんて。さあ早速調理開始だ。続いての商品はこちら、ゼリーメーカーの最新モデル、ゼリーメーカーアルティメットハイパー。すごい、やさて行くか。こちらの商品は宅配便です。僕宛て、なんだ一体。こんなことをする奴は一人しかいない。佐伯空介、忌まわしい僕の兄だ。ヤッホー、クソ元気。これを見ているってことは爆弾は対処したってことだね。クソ、コーヒーゼリー好きだから投資もせずに開けたりしないかなと思ったけど、小細工しなきゃよかったよ。おかげで僕は中に入ってたコーヒーゼリーを消化する前にさ。あ、これ美味しい。ダメだ、これ以上見てたらパソコンを爆破してしまう。ちょっとした遊びがあった方が楽しいでしょ。楽しいわけねえだろ。おい、はい、プレゼント、コーヒーゼリー1年分の券。そんなもので僕が釣られるといいのか。もちろんだよ。じゃあ帰ろっか。それについての説明を求めに来ました。その4回以外は至って普通。下校は粘土くん、カイドウくん、たまに久保安くんと一緒に行動。途中コンビニによりコーヒーゼリーを手に取り棚に戻し、店を出て帰宅。基本的にこの行動しかしませんでした。そんなにコーヒーゼリー見てたか。学校での様子も同様です。休み時間もトイレ以外席を立たず粘土くんらと談笑。昼食の時も食堂にまっすぐ向かい、売店の前を通りかかる際にコーヒーゼリーをチラ見してお弁当を食べ席に戻る。おおむねこれの繰り返しです。僕いつもコーヒーゼリーだな。最初はいつも通り3人で帰宅。このままコンビニに寄ってコーヒーゼリーを眺めるいつものパターンかと見ていたら、なぜだ。祖父と祖母が来ているのはいいとして、あいつまで来ているとは。クソはまだ帰ってこんのか。ふん、寄り道でもしとるんじゃろ。みんな集まってると知ったらクーちゃん驚くかしら。クソだったら家に入る前にわかるだろう。案外もう門の前でどうしようかと立ち止まってるかもね。うん、今日は家に帰れないかもだ。お土産がたくさんあるのにね、コーヒーゼリーとか。ただいま。そしてフレンド全員にブロックされてる。なんで。ふう、やはり悪くないな、ここのコーヒー。そしてコーヒーゼリーは学校帰り、粘土、カイドウ、家族たちから解放される至福のひととき。一人静かに食すスイーツは何者にも代えがたいな。ん、深夜の甘いひととき、ミッドナイトスイーツ。始まったか。おいしいスイーツを紹介する深夜番組ミッドナイトスイーツ。30分前から星座で待機するくらいには毎週楽しみにしている。深夜にスイーツの番組なんてふざけんじゃねえと苦情が殺到しているらしいが、僕は太らない体質なので全く気にならなかった。さて今日はどんなスイーツが。今宵のゲストは俳優として大人気の無神徹さんです。こんばんは。僕の甘いひとときがお前の顔で台無しじゃないか。さて気を取り直して、今週のスイーツは暑い夏にぴったりコーヒーゼリーを特集します。なる、こんなの見るしかないじゃないか。これがお店自慢のコーヒーゼリー。おお、多い時では1日300個以上注文が入ることもあるそう。これは一体どこの店だ。スプーンを入れると吸い込まれるように入っていきます。おお、その輝きはまるで宝石のよう。うわ、お味の方はどうですか、無神くん。なんでお前が出てくんだよ。結局どこの店かも見忘れたし。いいな、さあ食べましょう。いや俺前食べたんで、いっす。いっすじゃねえよ。では最後にもう一度お店のご案内。よし頼む。後ろ黙らせろや。さらにこの番組を見てくださった方だけにスペシャルサービス。なんと今紹介したコーヒーゼリーが半額になります。行くしかないだろ。お会計の際、お店の方に女神くん大好きと言えばコーヒーゼリー 50%。 それだけは言えない。最後に女神くんの方からも告知があるそうですが。はい、僕主演の絵。はあ、僕の甘いひとときが台無しだ。まったく。ん、ここみ怖えよ。これもどうしよう。せっかく番組で紹介したコーヒーゼリーをココミにたくさん買ってきたのに、いらないって突き返されたし。はあ、どうしよう。ムガミ君大好き。え、間を取り持ってくれるのか。トロック見てあの馬の調子がいいことはすぐ分かりました。さて遅いです。ケーキを全部やるとは言ってないぞ。うん、クソ君がここまで子供だと読めなかった私のミスです。な、人のケーキを欲しがるお前の方が子供だろ。そうですね、レスがルールで取り決めた時にケーキを一口くれると言ったから。喋りながら食うな。やれやれ、いいだろう。第2レースだ。次にチャコを当てた方がこのケーキを全部いただく。やりましょう。ちょうど糖分も補給できましたしね。使いで
早い、パイオツ、パイオツ買いで今一着でゴールイン。美味しいです。それ食ったらもう帰れ。We're stuck where we are, with no house, no car, cast away the whole